田口孝弘と申します。今日はよろしくお願いいたします。ということで今日が撮影においてのカメラマンとの情報共有の仕方ということですね。撮影までにカメラマンが知っておきたいこと、10選ですね。はい。ブログみたいなね、なんか、行きたいところ、カップルで行きたい、旅行先10選みたいなね。そんな感じで、ちょっと作ってみました。撮影までに、カメラマンももちろんそうだし、まあ、これからね、みんな今、学校の生徒だと思うんだけども、まあ、社会に出たら、会社の、社会に出たら、なんていうんだろうな、外注の人とすごく付き合うことも多いし、まあ、もちろん会社内でのいろんな部署の人と付き合うことも多いですし、とにかく誰かと何か、企画を遂行するにあたって、相手にいろいろ情報を教えておかないといけないんですね。で、それで、僕はカメラマンなので、カメラマンが撮影までに知っておきたいことと。でもね、すごいシンプルですよ。早く出せってな。はい。撮影日かーいっすって。当たり前やんだろ。いやでも、シンプルなんだけども、まずはね。で、2番、場所、時間ですね。まあ、それも当たり前なの。まあ、全部当たり前のことしか言わないんだけど、場所、時間。場所っていうのは、まずは集合場所。ね。で、時間っていうのが、集合時間と撮影時間っていうのが入ってるよね。はい。まあね、集合場所はね、何々駅のどこですね。まあみんながね、作品撮りを計画して、みんなに外注に頼むってことは、皆さんが、なんだろうな、そのチームのトップなわけですよ。なので、何々さん、原宿駅に10時に来てください。ね。何々くん、神宮前に11時に来てください。ね。それを、細かく。で、撮影時間は12時からなんですよ。はい。当たり前だね。で、撮影目的と、掲載される媒体ですね。で、まあ、なんでこんな基本的なことを当たり前なんだけど書いてるかっていうと、実はそれができない人が多いんですよ。普通に仕事の現場で。できない人も、中にいるんですね。できる人の方がほとんどなんだけども、撮影目的っていうのは、例えば、今日9月9日だから、10月の1日に、学校の、なんだろうな、フォトコンテストがあって、で、それの撮影で来てほしい。ね。で、その写真はどうやって使うのか知りたいんですよ。自分が撮ってる写真だし、それを伝えてほしい。いや、グッチさんに撮ってもらった写真は今回、インスタに載せるんですよ。もしくは、社内誌っていうか何、学校の学校誌って言えばいいかな。学校の中で発行される、紙面で使われると。とかね。その、どこで掲載されるかっていう媒体をしっかり教えてください。はい。で、ここ一番大事で、4番目。撮りたい写真のイメージを準備してきてください。うん。まあ、これはね、口頭じゃ説明できないからなんですね。作品って。みんなが作りたい作品を、ね、写真の撮り方もそうだし、メイクの仕方、衣装、モデルの表情、ロケーション、髪型、で、いっぱいあると思うんだけども、それって口頭で説明するの難しいんです。モデルに対しても、ヘアメイクに対しても、スタイリストに対しても、カメラマンに対しても。なので、僕は、こういう撮りたい写真、撮りたい作品のイメージがあるんですよっていうのを、ネット上からダウンロードしてきていいし、インスタでもいいし、
その学校の先輩が今まで作った OB の作品を、こういうのまで私作りたいんですよね、つって。ね。まあ、そこに当てはまんないものがなかったら、ね、ちょっと頑張って言うしかないんでね。はい、で、5番目。モデルのプロフィールを教えてください。撮影までにカメラマンがしておきたいこと10選。モデルのプロフィールを教えてくれ。言わない人多いんですよ。マジで。これは、なんだろう。今日のこのセミナーの内容が生徒だから、生徒に向けてのじゃないのよ。もうね、生徒とか関係ないの。普通に、会社とか企業とか個人とか、いろいろやってるところで、あるんだけども、全然お金が発生するビジネスのところでもモデルのプロフィールを教えてくれない。くれないっていうか、多分忘れてるのかな？そこを重要視してないんですよ。うん。はい。ね。で、何が言いたいかっていうと、カメラマンですよ。カメラマン撮影の日に、ここにモデルが来た。ここにモデル来た。はい。じゃあ、はい。撮影お願いします。つって、撮影しますって言った時に、撮影お願いしますって言った時に、名前知らないよね。いや、朝挨拶する時でええやんって思うじゃん。嫌なのダメなのそれじゃん。あらかじめ、モデルの名前、そう。で、プロフィールっていうのは、例えばまあ、今だったらインスタとかあると思うんだけど、インスタでそのモデルさんの活動とか、普段のファッションと、普段表情とか、どういうとこで遊んでるんだなとかっていう、その人の、性格っていうか、ね。わかるよね。言いたいこと。知りたいです。で、それによって、まあ、みんなもいろんな人と付き合いしてるからわかると思うんだけど、接し方変わるのね。うん。なんかこうね、にゃんにゃん系の女の子だったとしたらよ、インスタ上で。したらなんかね、ね、優しくいくじゃん。低姿勢。まあ、みんな低姿勢じゃなきゃいけないんだけど、ちょっとスタンス変わるでしょ。で、それが相手がもしじゃあ、オラオラ系だとしよう。これ、チーズって。ね。っていう人だったとしたら、こっちもさ、すいません、グッチですけど、なんて言ってたら、舐められちゃう。舐められちゃうとおかしいけど。だとにかく、モデルのプロフィールで、こっち、現場側の人間、みんなも同じ、スタンスが変わるってことですね。はい。で、必要な機材や小物を知りたい。今度、例えば、フォトコンテストがある。ね。で、そこでカメラマンにお願いしたい。OK です。全然やりましょう。ということで、例えば、まあ、いろんなね、生徒さんの作品とかもいくつかごめんなさい、見たんですけども、生徒さんとか学校のね、今までのやつ。例えば、なんだろうな、後ろ側に赤い電気を置いて、この辺から赤い光が光ってるとか、ここから青い光が光ってるとか、ね。例えば、お花を準備して持ってるとか。ね。いっぱい、まあいっぱいあるわけですよ。カメラマンが用意する、できるものもあるし、できないものももちろんあるんだけども、とにかく突然当日に、なんか赤い光って出れません？黄色い光ってできないですか？って。できないよって聞いてない。前もって言ってくださいって話ですね。言ってくれれば準備できるものはしますよと。はい。ということで7番目。これもさっきとモデルと同じなの。生徒さんの名前教えてほしいよね。いや、もちろんそれは私が頼むから名前はそれ教えるよって、思う。だけども、例えばね、広瀬すずですっつってね。はい。前もって知っとけば、あ、広瀬すずちゃんなんだ。じゃあ当日なんて呼ぼうかなみたいなね。うん。で、なんならさ、例えば今回っていうか、これから学校で、今年中になんかフォトコンテストがある。その時にカメラマン呼ぶと思うんだけども、生徒の名前ももちろん大丈夫なんだけど、今回私たちがお願いするのは、この二人でーすみたいな写真とかあるともっといい。カメラマンとかからしたら。朝おはようございますっつって。で、どれがその、広瀬すず、ペアかなみたいな。つって。前もって、情報が多ければ多いほど、準備ができる、心の準備もできるし、いろいろ、
当日の流れがスムーズなんですね。はい。結構当たり前のこと言ってると思うけど、この辺は当たり前のことができない人が多いです。はい。で、まあ、今後ね、今は生徒さんだけども、今後美容師になる。美容師にならない人もいるかもしれないけども、まあ、カメラマンにこういうふうにね、お願いするっていうことが今後、あったときに、レタッチをカメラマンにしてもらうかどうか。うん。レタッチって何ですかっていうね。うん。レタッチっていうのは写真の、まあ補正っていうか、うん。まあカメラマンからすると、一眼レフで撮るじゃないですか。撮った写真って生の写真なんですよ。その生の写真を、そのまま使いたくないんですね。例えば露出補正とか、明るさをちょっと暗めにして撮ってやって後で補正するんだとか、ね、色味をちょっと薄めに撮ってやって、少し後でレタッチで濃いめにするとか、肌を綺麗にするね、みんなやってるよね、スナップチャットとかさ、ビューティープラスとかさ、アプリで顔綺麗にしてるから盛るやん。あれ、あそこまでやんないんだけど、ちょっとここに大きい、こんなお風呂、お風呂じゃない、こんな大きいニキビあってごらん。当日モデルさんが、こんな大きいニキビ。ね。そのニキビがある、ね、写真をそのまま作品に出しますかって話なんですよ。それがレタッチをして消すんですね。はい。で、それがレタッチをする。私が自分でやりますよ。あ、生徒さんがね。自分でできます。もしくはカメラマンさんやってくれませんかみたいな。そういう話を先に知っておきたい。当日いきなり言わないでほしい。はい。長くなったけども、9番。写真のサイズや写真の向き。この辺はちょっと、撮影のね、カメラマン的なところのちょっとこう、難しい話なのかなわかんないんですけども、写真のサイズっていうのは、S サイズ、M サイズ、L サイズってね、言って、何千かける何千みたいな、あるんですよ。どこで使うかね、写真のサイズは変わります。っていうことで、いや、インスタに使うだけなんですよね。っていうんだったら、ああ、じゃああのサイズで行こう。いや、これ実は、学校の大きいポスターになる可能性あるんですよ。え、じゃそしたら大きい、サイズで撮っておこう。とかっていう風になる、こっちは。で、多分ね、これから作品撮りとかすると思うんだけども、写真の向きを、わかる？このね、これ一眼レフだとしたら、こう撮ってほしいのか、これ一眼レフね。こう撮ってほしいのか、写真の向きわかるよね。この向きと縦の向き。あれでどっちで撮ってほしいのかを先に言ってほしいです。うん。まあ、いや、絶対決めなくてもいいよ。多分、縦だと思うんですけども、横も一応撮ってもらえませんかみたいなの全然いい。だけど、決まってないですよね。何がいいですかみたいな。どれ、ね、わかんないっすねみたいな。俺の方は知らないんですよ。みんな聞こえてますか聞こえてますか俺も知らないですね。あなた方が決めてください。作品を作るディレクターのトップである皆さんがその写真のサイズは分かんなかったら聞いてみる。写真の向きを決めて。はい。長くなった。10個目。納品方法ね。これはまあそんな難しくない。ギガファイル。データ便。例えばじゃあ LINE で送ってくださいよっていう人もいるね。それは別にその人がそれでよかったら何でもいいの。うん。とにかく、データってどうやってやり取りするんですかみたいな。なんかちょっと終わってからなんか言われるのちょっと嫌だ。まあ誰かに聞いといてよって思うし、みんな聞くと思うよ。聞くと思うんだけど、細かいけど納品方法を先に教えといてほしい。はい。っていうことで、ギガファイルだったらギガファイル OK ということですね。
ますってなるとね、時間は3時間ですとか言うじゃないですか。だけど実はモデルさんに対してどういう表情でどういうポージングでどういう風に撮るのか言ってないこともあるんですよ。ちゃんと言ってくださいそこはね。あのはーっていう笑い顔で撮ってもらうのか、こうっていう風に撮るのか、よくね、あのこう全身が映ってるこう棒立ち系のやつとか、外人ね、外人イケメンね、うん、ブスメンじゃなくてイケメンの話だよ。こうやってどういう風に撮るのかモデルの指示をしてください。モデルに任せるんじゃなくって自分たちがそれを指示してください。もちろんモデルが上手な子だったら任せても OK だけども、ニュアンスとかテイストをしっかりモデルさんに、伝えてください。突発的に何かアイデアが思いつくこともあります。時間が許す限り挑戦しようということですね。はい。で、撮影しててね、なんかあれやりたいとかね、いろいろ思うと思うんですけども、そしたらそれを当日挑戦したって大丈夫です。例えば、なんかチュッパチャップス加えたら絶対可愛いよこれ、じゃあ俺買ってくるなみたいなね、例えばそういうことできるんであれば当日やってもいいし、うん、時間が許す限りだったらね。撮影当日プラスアルファ、はい、ニュアンスで、うん、で、ね、準備が完璧だったチームは、本番当日、まあ、きっとうまくいくと思います。段取り8分仕事2分とは、今後ね、どの職種どの業種においても、共通して言えることです。学校生活でも言えるかもしれないね。テストの時、テストでね、いい点数取るには勉強を8割して当日の2割だけの力でテストに臨んでくださいっていうことです。準備が完璧ということは先を見越して物事を予測するということなので、危機回避能力も身につくんですね。実は身についちゃうんですね。準備が完璧ってことは準備わかる。危機回避能力って言われてパッてどういうことってわかんないんだけど、準備が完璧っていうのは、例えば、今じゃあ今日ね、じゃあ5月だとしよう。で、撮影がじゃあ、10月だとしよう。わかりやすく。先のことを見越してるんですよ。準備してるから。10月になったら、どうだろう、ちょっと寒いかな。ってことはアウター用意しておこうかな。まあ、アウターまではわかんないけども、羽織とか。ね。例えば、雨降ったらどうしよう。じゃあ傘用意しておこうかな。とか。ね。まあいろいろ思いつくんですよ、それを言い始めると、ね、想像の世界だから、想像の世界、想像も準備と同じなんです。なので、なんか例えばその日土砂降り降っちゃったね、土砂降り降っちゃった10月の、ね、1日は毎年絶対に 100% 雨が降るっていう統計がもしあったとしたら、そこでもし傘を用意していたら、当日ねモデルさんが雨に濡れなくて済むんですね。で雨が降ってきちゃったね、危機回避能力。でも私雨じゃねえ、傘持ってるんですよーんつって、ね、すげえじゃん傘持ってきたつってね、はい、まあそういう話なんです。先を見越して準備すると、はい。で、作品撮りにおいてクリエイティビティ、計画性、チーム力、監督力、団結力が求められ、それが試されるのですっていうことですね。はい、その通りです。で、次行きます。あ、終盤かなこれ。さっきの目次で一言ってあったけど。はぁ、はい。大丈夫。あなたが分かってなかったら、カメラマンもモデルもその他の外注、みんな、何にも分かんないです。入念に準備をし、前もって情報の共有ですね。よく言うのが、報告、連絡、相談、ほうれん草って言ったりもするんだけども、それを済ませておくと。ね。例えば、はい、カメラマンでした。はい。ね。じゃあ、今回はその生徒さん、みんなで。みんなが作品撮りをするってことは、みんながディレクターなんですよ。ね。まあ、じゃあ今回は生徒と呼ぼう。で、生徒さん、当日って、モデルさんの髪の毛の色ってどういう色なんですかね。当日モデルさんって、ロングなんですか、髪の毛ロングなんですか、ショートヘアなんですか。それってロングだとしたらブロワー、風、扇風機みたいなので
当てますか？わーってやつあるじゃん。ね。それを聞く、こっちが。みんなに。したら、みんなが、いや、ちょっとわかんないです。うん、まだ決まってないんですよね。うん。どうしよう。みたいな。何がいいんですかね？ステップ。いや、わかんないです。勘弁してくださいって感じ。みんなが分かんなかったらこっちも分かんないから何も準備できない、うん。カメラマン以外みんなそうよ。はい。ここもね、シンプルなことなんだけどね。で結果、作品は一人ではなくみんなで作ってる。全員の理解度が高くなればなるほど、現場での進行もスムーズで、クオリティも高くなるか。ね。なんかね、いや俺作品撮り、私作品撮りやろうっつってね、やろうと思って、なんか、なんだろうな、目立つような、インスタで目立つような作品作って、おしゃれなヘアやって、メイクやって、やろうっつって。結局はモデルさんを頼んでいます。ね、例えばじゃあね、友達のカメラマン、カメラを持ってる友達に頼むとか。なんかね、ひとみちゃんさ、なんか前持ってた可愛いワンピース貸してくんないみたいな。ひとみちゃんも協力しちゃったね。はい。結局、みんなで作ってる。あなた一人じゃないんです。はい。ね、今回は対カメラマンっていう話だったんだけども、相手が誰であろうと情報は伝えてください。察して、なんとかなるでしょ。お任せでっていうのは一番ダメです。トラブルの原因にもなりますし、こういうのはよく仕事の現場でもあるんです。本当に。うん。準備しなくてもできる人は天才か偶然のどちらかでしょう。はい。察して。なんかわかるじゃん。だって学校のスタジオ、第三校舎の撮影室で撮るんだからわかんじゃん。わかるじゃん。いや、わかんない。なんとかなるし、なんか。なんか、めっちゃ有名なモデル連れてきたし、なんか、可愛いし、かっこいいし、身長高いし。たぶん、なんか、いい感じの写真撮れんじゃね？なんとかなる。なんとかなるって気持ちも大事なんだけど。で、じゃあ、お任せで。カメラマンさん、ライティングお任せで。なんかわかんないんで。お任せで。ライティングお任せって言うけども、お任せってデッキ、お任せってどんだけ膨大なライティングの、パターンがあるんですか？あるんですよ。ね。自分たちこれから美容師になるとなるとします。メイクさん、いろいろね、いろんな美容関係の仕事をつくと思うんだけども、美容室に行って、自分がね、スタイリスト、美容師でした。お客さん座りました。今日どんな感じで対されますつって。お任せで。お任せで。できる。できるよ、それ。できる。みんなできるんだけど、お任せでって言われたら困らない。お任せでっつって、はい、かしこまりました。じゃあ、見ますね。みーっつってさ、バリカンしないでしょ。絶対に雑誌かなんか見せて、なんかお客様の骨格だと、何々がこれで、目の近くこれで、髪の毛の色がああでこうで、これが似合うと思うんですよね。つって、絶対やるじゃん。ね。お任せでって言って、話は絶対通りません。はい。で、社会に出たら組織で動くことがほとんどです。はい。常に些細なことでも、コミュニケーションが取れている人は失敗しても、周りが手を差し伸べてくれて、立ち直りも早く、挑戦するチャンスや成功する回数も増える。文字数が多くて全く入ってこないこれね。いつも、みんなとコミュニケーションが上手に取れている人は、失敗した時も周りがすぐ助けてくれますっていう話です。はい。ということは、挑戦するチャンスとか成功する機会回数も多くなるんですよ。本当にいつもみんなと優しく接してる人ね、優しく、いつもありがとうございました、本当に、いや今日楽しかった、ありがとうねっつって、またご飯おごれよとかね、いろんな人と接する中でね、周り。なんかあいつってめっちゃいいやつだよな。なんか、ないないちゃん、マジ本当にいい子だった。めっちゃ楽しい。また遊びたい。みたいな。そういう人いるじゃん。なんか、みんなからの、お前ヒーローじゃないけど、すごいあの子って性格、まあ、性格の問題じゃないかもしれないけど、いい人いるじゃん。
ね、そういう人っていうのは、その人が、なんか失敗したりミスした時に、多分周りが絶対助けてくれる人がいっぱいいるよね。うん。前にいいこと、ありがたいことをしてくれたから。全然撮影の話じゃないやん。はい、まとまりまーす。はい、まとまった、さっきの一言ね。はい、一言の次がまとめですね。3番が一言って書いてあって、まとめも3番でした。はい。で、お、もう超簡単。今まで長々と話してたことをまとめ、準備は完璧に。ね、それを要約して、覚えた？段取り。ね。段取り8部、仕事2部です。ね。これは覚えておいていいと思いますよ、本当に。今後みんなが社会に出たら、後輩が絶対できるし、まあ今の時点でも、一つ下の学年とか、とにかく年下の子とかね、でもいろいろいるときに、段取り8部仕事にも死んねん、つって。お前あれ死んねえよ、つって。教えちゃおう。はい。で、情報の共有を忘れずにと。あくまでも、今回の場合だと、企画書だよって言われるんですね。今回の場合だとね。うん。いろんな情報の共有の仕方はあるんだけども、今回は企画書。企画書って言っても、さっき言ったように、iPhone でサクサクっつって、わーっつってね。寝る前とかにわーっつって、ね。作る。うん。とにかく、本番までの間に、みんなに、カメラマンも含め、モデルも含め、みんな、協力者全員に情報の共有をしてください。はい。現場での主役はあなたです。ね。場を盛り上げて、楽しもうと。あ、もう最後めっちゃシンプルだったね。うん。結局はそこなのよ。うん。だから要は作品を作りたいのは、俺じゃないでしょ。カメラマンじゃないでしょ。モデルでもないじゃん。作品作りたいって言ったのは、皆さんの方なのよ。なので、主役はあなたなんです。で、撮影中は場を盛り上げて、楽しんでください。あ、かわいいキャラ、イケメン風ーつって。ね。はい。これ、美容試験、ディレクター。まあ、今は、美容師じゃない生徒兼、ディレクターってことだと思うんだけども、ね、うん、まあ、今後別に、美容業界じゃなかったとしても、あなたがトップであり、ディレクターってことなんですね。いや、残念ですね。時間もあっという間で、そろそろ、まあ、まとまったんで終わったのかなっていうところですね。はい。すべての過程を、全力で楽しめと。はい、いうことです。結局は、楽しんでやってれば、何事もうまくいきます。いきますってね、それ感じだけど。はい。ということで、ここまでのカメラマンから伝えたいことは以上になります。今日は、セミナーの方皆さんお付き合いしていただいて本当にありがとうございました。すごい楽しい時間を過ごせて、少しでもね、みんなに、カメラマンとしての考え方とかを共有できたのかなと思います。ね。また、聞きたいこととか質問とかあったら、インスタでも、何でもいいんで、DM もらってもいいし、街であったら、グッチー教えてくれよ。でも大丈夫なんで、また、質問ください。はい。本当は今日はありがとうございました。